後輪タイヤの取り付け、後輪取り付け部分の保護カバーを外してください。タイヤ装着後は不要です。フットブレーキを上げてから後輪を取り付けてください。タイヤの中心部分にある着脱ボタンを押しながらシャフトの穴に差し込みます。後輪を軽く引き、確実に装着していることを確認してください。タイヤパターンの矢印の方向が進行方向になります。取り付けの際、確認してください。